聖書を拝読します。出エジプト記8章22節です。私はその日、私の民がとどまっている五千の地を特別に扱い、そこにはアブの群れがいないようにする。それは主である私がこの地の真ん中にいることをあなた方が知るためである。アーメン。インマヌエル聖歌隊と西オーケストラが賛美と演奏を捧げます。その後、守ってくださる神様というメッセージを聞きます。愛する生徒の皆さん、 GCN 放送の視聴者の皆さん、イスラエルの民がエジプトから出てくる前、エジプトには唐の災いが臨みました。パロがイスラエルの民を解放してくれなかったので、神様が災いを下されたのです。血の災いから始まって、カエルとブヨとアブ、疫病と海の出る種物、ヒョウとイナゴ、闇、ウイゴの災いまで、エジプトは滅びる寸前でした。しかし、エジプトで一緒に住んでいたイスラエルの民は、災いと関わりなく平安でした。当時、イスラエルの民は、エジプトの中でもゴシェンという地域に集まって住んでいました。今日の本文のように数え切れないアブの群れがエジプト全土を覆っても、ゴシェンの地にはアブの群れが現れなかったのです。皆さんはこういう見業をいつも見ているではありませんか。夏になって蚊が多くても、それと関係なく快適に過ごすでしょう。生徒の皆さんの家庭でも、司教会でも、本教会でも守られているのです。そして万民の生徒がいるところには、蚊と蚊を退治して私たちに益を与えてくれるトンボがどうしてこんなに集まってくるのでしょうか。皆さんの手にも止まるし、神様が特別にこの教会に働いてくださるからではありませんか。出エジプト9の26を読むと、エジプト全域に雹の災いが臨んだ時も、ゴシェンの地には雹が降らなかったのです。私たちも何か行事をすれば、天気予報では全国的に雨でも、うちの会場には雨が降らないことを数え切れないほど体験しました。私が海外政界に行ってもそうだし、雨の予報があってもうちの教会と行事の場所には雨が降らなかったでしょう。どれほど守られていますか。出エジプト9の26を読むと、エジプト全域に雹の災いが臨んだ時も、ゴシェンの地には雹が降らなかったのです。唐の災い全部がゴシェンの地だけは避けていきました。不思議なことです。誰かが飛んでいるアブやイナゴの前に立ちはだかって、ここからは入ってくるなと言えるものでしょうか。また全国的に疫病が猛威を振るっているのに、ある特定の地域では一人も感染しないなら、これも驚くべきことです。こんなことがあり得るでしょうか。エジプトから出た時のゴシェンの地には実際こういうことが起こったし、今日も起こっているのです。エジプトに下された唐の災いは、霊的に世の人に望む全ての災いを象徴しています。罪の中で生きている人は、いろいろな病気や事故、自然災害、事業の失敗、家庭の問題などでいつも苦しみを受けています。しかし、光の中に留まっている神の子供は、霊的な孤身の地で生きているように、全ての災いと関わりなく生きられるのです。皆さんもいつも体験していることです。全国全世界どこででも、万民の聖徒なら孤身の地のように守られる空間の中にいるからです。今日は初音の借り入れ感謝手術を迎えて、守ってくださる神様というメッセージを伝えます。いつもそうでしたが、上半期も私たちと共におられた神様の恵みを、この時間もう一度考えてみようと思います。父なる神様がくださった豊かさと平安に思い寄せ、
さらに感謝して栄光を捧げる発音の借り入れ感謝手術になりますように。愛する聖徒の皆さん、第一に神様は聖徒を世の悪から守ってくださいます。コロサイ 3-2 に、あなた方は地上のものを思わず天にあるものを思いなさいとある通り、神の子供は天にあるものを思わなければなりません。時間と物質と努力を永遠の天国に投資しなければならないのです。どころか、救われて発明の愛で満たされて天にあるものに目を向けていた人も、世に目が行くようになると、その時からは問題が起こります。恵みに満たされなくなって地上のものが見え始めるのです。神様は上にあるものを求めなさいと言われたのに、なぜ地上のもの、世のものに目を向けるのでしょうか。満たされていた時は真理に従うことが良かったのに、今はだんだんきつく感じられるのです。熱心が冷めて世を追い求めている人を見ると、私もあんな風に世を楽しんでみたいと思ったりもします。皆さん、ひょっとしてそういう方いますか？いませんね。はい。そのうちまかり間違えば心を奪われて、結局肉の行いにはまったり、救いと関わりのない道に向かったりもします。しかし満面の聖徒は違います。本教会に流れている霊の波に乗っている人は世に目を向けません。ひょっとしてでも目を向けないように皆さんを守ってくれる霊的なことが多くあります。命の御言葉が熱く伝えられる礼拝があって、変えられるようにしてくれる日のような祈りと賛美があります。世の放送と違って命と幸せを与えてくれる放送もあります。天国をもっと切に望めるように、深い霊の世界さえも目で見たかのように皆さんの前に繰り広げられています。時に応じて礼祭と行事、教育などに合わせて心を新たにできる機会が与えられ、これらすべてが皆さんを世から守ろうとされる父なる神様の愛と恵みです。このような恵みの中で、多くの生徒が以前は少し楽しんでいた世のものさえも断ち切って、ただ御霊の歩みを慕って走っています。世のものを断ち切って御霊の意味を慕って走っていたら、寂しいでしょうか？辛いでしょうか？不幸でしょうか？反対に幸せでしょうか？嬉しいでしょうか？はい、恵みと感謝があふれますね。肉を追い求める時は喜びも幸せもなく辛いです。喜びがあっても束の間だけだし、しかし霊を追い求めるときは幸せで嬉しくて感謝と希望があふれます。だから上にあるものを求めなさい、狭い道を歩みなさい、新しいエルサレムを目覚めなさいと言っているのです。目指しなさいと言っているのです。そうするうちに信仰と熱さが加えられ、答えと祝福の証も売れているのです。癒しの証の他にも、祝福された証、問題が解決された証が売れています。特に今年初めには聖書を精読しながら体験した祝福の証がたくさんありました。そのうちの一人の証を紹介します。ケニアのナイロビのエステル・ワンザル執事は2年間脊椎の痛みで階段の上がり下りが辛くて、ひどい時は頭痛までありました。昨年10月からは目のかゆみと痛みなどで日常生活に支障がありました。今年2月からナイロビ万民教会では、ソウルの本教会と同じように多くの方が聖書を通読し始めました。エステル・ワンザル執事も信仰で聞き従いました。目が痛くて楽ではなかったのですが、毎日ダニエル祈祷会の後夜11時まで読んで、次の日の朝4時から8時までまた読みました。
ダニエル祈祷会の後、夜11時まで読んで、次の日の朝4時から8時までまた読みました。時差があるからですね。そのうち自分がエジプトから出てきた時に多くの印と知る不思議を見ても恨んでつぶやいたイスラエルの民のようだと悟って心から悔い改めました。涙、鼻水を流して心を砕いて罪を告白しました。すると驚いたことに目の痛みとかゆみ、涙がしょっちゅう出ていた症状がなくなり、脊椎の痛みまでなくなったのです。ハレルヤ。この方の他にも今回通読して癒されました、答えを受けました、神様の愛を深く悟りました、冷めてしまった暑さが回復しました、世を自然に断ち切れたし、礼拝と祈りが変わりましたなどの証が煽れました。一時的な従順で終わるのではなく、今後もさらに神様の御言葉の近くにいる皆さんになりますようお願いします。御言葉と祈り、伝道と訪問、生徒の交わりと充実のような恵みの時間を通していつも天にあるものだけを求めますように。それで私たちをあがなって子供とされ、天国の民として性別して守ってくださる神様に、さらに感謝する皆さんになりますように。神様は、神の国とその義をまず第一に求めなさいと言われました。神の国と義を求める人は、ただ天にあるもの、霊的なことを求めるのです。地上のもの、肉的なことは求めないのです。だから罪を犯さないのです。愛する生徒の皆さん、第二、神様は私たちを多くの災いと病気から守ってくださいます、くださいました。いくら豊かで名誉権力がある人でも、世の災いと病気から完全に守られることはできません。しかし神様が守ってくださる生徒は、災いや病気と関わりなく生きられます。万民の生徒の皆さんはほとんど災いに遭わないし、病気と関わりなく生きていますね。私は神様を受け入れてから病気と関わりなく生きてきたし、災いに遭ったこともありません。出エジプト 15-26 に、そして仰せられた、もしあなたがあなたの神主の声に確かに聞き従い、主が正しいと見られることを行い、あなたの神主の声に確かに聞き従い、主が正しいと見られることを行い、皆さん、自分が正しいと見ることではなく、神様が正しいと見られることを行わなければなりません。善も愛も神様から認められる善と愛でなければなりません。だから善が何か悪が何か正確に知っていなければならないのです。でなければ悪を善だというのです。歴史を見てもそうですね。だから私はたまに歴史の人物とか出来事を例に挙げて善悪を区別するように説明するのです。悪い人を正しいと言ったり、民を苦しめたのに忠臣だというのです。王にへつらうために民には辛い思いをさせたり、民を苦しみから救おうとする人を中傷して島流しにした人を忠臣だというのです。善悪の区別がつかないからなのです。愛もそうです。霊の愛、肉の愛を正確に知って霊の愛でなければ愛とは言えないのに、それがわからないから若者たちが肉の愛に惹かれてしまって後で悩んで辛い思いをするのです。夫婦の愛もそうだし、主が正しいと見られることを行い、またその命令に耳を傾け、その掟をことごとく守るなら、簡単な掟は守って、難しい掟は守らないのではなくて、
その掟をことごとく守るなら、私はエジプトに下したような病気を何一つあなたの上に下さない。私は主あなた方を癒すものであるとあります。エジプトとは世を意味します。エジプトに下したような病気を何一つあなたの上に下さない。神様はこの御言葉通りになさる方です。またひょっとしてでも真理から外れたり、自分のミスで災いにあった時も、直ちに自分を顧みて悔い改めて立ち返るなら、癒しの神様が働いてくださいます。人としてはいくら絶望的な状況や手の施しようのない病気でも、神様の前では何でもありません。私のところにエイズ患者も数人来たのですが、一度祈りを受けてみんな癒されたし、ハンセン病患者も一人来たのですが、一度の祈りで癒されました。二度もいりません。人の方で隔ての罪の壁さえ壊せば、神様は一瞬でも働かれるのです。悔い改めさえすれば働いてくださるのですが、ただ悔い改めるのではなくて、心の根の根から罪の性質を引き抜いて、関節と骨髄まで染み込んでいる罪の性質を取り除いてこそ清められます。死に至る罪はなおさらでしょう。そうすれば神様が働いてくださるのです。そうやって骨髄まで染み込んでいる罪を取り除いてこそ新しいエルサレムに行けるのであって、傷と染みがあればいけないのです。だから新しいエルサレムに行けるような人なら、厳しく練ってくださるのです。人が隔ての罪の壁さえ壊せば、神様は一瞬でも働かれるのです。もちろんこのように悔い改めるべきことを全く作らないで、初めから信仰生活を正しくしていつも守られているなら、もっと良いのではありませんか。昨年万民教会に登録していろいろな病気が癒されたスリー・ブントン生徒はこのように告白します。前は少しだけ体に異常があれば病院に走っていたのですが、今は薬なしに健康でいられるので驚くしかありません。また神様の御心を正しく知って信仰生活ができるということが夢のようです。私の暗くて神経質だった性格を明るく駆け寄れるように変えてくださった神様は最高の医師です。近頃私は神様の愛と力を隣人に伝えて幸せな信仰生活をしています。すべての感謝と栄光を神様にお捧げします。これはこの生徒だけでなく、古戦の地の民のように守られている生徒の皆さん全ての告白でもあると思います。愛する生徒の皆さん、第3に神様は私たちが敵である悪魔サタンの餌食にならないように守ってくださいます。悪魔サタンの餌食にならないように守ってくださいます。創世記でエヴァを惑わして善悪の知識の木の実を食べるようにした蛇は、塵を食べて生きるようになります。これは敵である悪魔サタンが罪の中で生きる肉の人を餌食にして、災いと患難をもたらすという意味です。神様の戒めを守らないで闇にとどまっている人は御顔を背けられるので、敵である悪魔サタンが試練患難をと苦しみをもたらすのです。皆さんの中で試練患難に遭っている人はこれを悟ってください。神様は絶対ご自分の子供たちを苦しめることはありません。聖書を読むと祝福を約束してくださいました。入る時も出ていく時も祝福、カステアローが借りることなく、敵である悪魔が一つの道から攻撃しても七つの道に逃げ去るのです。なのに神の子供たちが苦しみにあってずっとうまくいってないなら、それは神様に愛されていないし御顔を背けられているからでしょう。ならどうしてなのか、自分が信仰生活を正しくしているのか、真の御言葉に照らしてみなければならないのです。人の知識とか経験ではなくて、
神様の御言葉の中に解決の鍵があるのです。試練困難は敵である悪魔サタンがもたらすのです。創世記で神様は蛇に塵を食べなければならないと言われました。つまり塵で作られた人も言います。罪を犯して御言葉通りに生きていない人、闇にとどまっている人、殻のような人を悪魔サタンが苦しめるのです。そういう人は神様にも御使いたちにも守っていただけないからです。これは敵である悪魔サタンが罪の中で生きている肉の人を餌食にして災いと患難をもたらすという意味です。悪魔サタンはすでに救われた神の子供さえも何とか惑わそうとします。世の快楽を追うようにして迫害と患難をもたらしてつまずかせようとします。しかし生徒の信仰が成長するほど悪魔サタンに立ち向かって戦う力が生じます。誘惑を単語として退けて真理を選びます。試練がやってきても自分を顧みて変えられ、喜びと感謝で勝利していきます。そして神様が全てを働かせて益としてくださる中で、いろいろな分野で祝福されていくのです。第一ヨハネ 2-14 に、若者たちよ、私があなた方に書いてきたのはあなた方が強いものであり、神の御言葉があなた方のうちにとどまり、そしてあなた方が悪いものに打ち勝ったからですとあるように、信仰の岩にだけ立っても、若者たちの信仰は信仰の岩に立った段階ですね。信仰の岩にだけ立っても敵である悪魔サタンの餌食にならないだけでなく、真理の御言葉で打ち勝つことができます。信仰の岩に立ったからといって完全に勝利するのではありません。使徒パウロが言ったように、倒れないように気をつけて、惑わされないようにいつも目を覚ましていて絶えず祈っていなければなりません。でも世を愛して肉を追い求める人は祈る時間に居眠りしたり熱く祈れないから、敵である悪魔サタンが誘惑すれば自分では打ち勝つ力がないのです。だから負けてしまうのです。御霊の人でも同じです。御霊の人だからよっぽど出なければ惑わされたりつまずいたりしないでしょう。でも根本の中にある関節と骨髄に染み込んでいる肝炎とか情欲などを完全に取り除いたのではないから、まだ残っているものがあるから誘惑される可能性があるのです。真理にとどまっている人は悪魔サタンが決して触れることができないのです。しかし今日のほとんどのクリスチャンは、罪を捨てて清められるべきだとか信仰にも計りがあるという概念さえありません。聖書のあちこちに書いてあるのに知らないのです。小さい者の信仰、若者の信仰、父の信仰について書いてあるし、父の信仰になればどんな生き方をするのかもはっきり書いてあるのに、聖書を読んでも悟れないのです。真面目に生きるべきだという程度には知っていても、心の割礼をして罪を捨てながら天国を激しく攻めていく人はほとんどいないのです。ですから信仰があると言いながらも相変わらず悪魔サタンの餌食になって試練や患難の中で生きていることが多いのです。神様は全能ですと言ってもいざ問題があると世に頼ります。全能の神様を信じると言っておいて、病気になったら世に頼るのです。信仰を見せるべき時に見せないで、口では信じますというのです。全能の父なる神様、癒す主を信じますというなら、その証拠を見せなければ
でも信じていないから神様に頼らないのです。聖書には私たちの父なる神様は癒す主と書いてあるのに、でもイザベルを気になると、がんステージ3、4になったら病院に行くのです。そうしておいて神様を信じますと言うなら、それは嘘でしょう。私はこれまで数回命が危なくなった時があるのですが、病院に行くなんて考えたこともありません。鼻血が止まらなくて死にかけていた時もそうだったし、家族も同じです。死んだら主の懐に抱かれて天国に行けばいいから。しかし私たち万民の聖徒は違います。心に割礼をしながら天国を激しく責めるだけでなく、生ける神様の力を体験しています。信仰の岩に立ち、御霊の歩みに入った方は言うまでもなく、登録して差を立たない初心の方でも、真理を学んだらその通りに従いさえすれば、悪魔サタンからいつも守られるのです。でも罪が体と結びついて関節と骨髄にまで深く染み込んでしまったケースもあります。それについてはいつか説明しようとしていますが、そういう場合は簡単には取り除けないのです。例えば麻薬をずっとやって中毒してしまったなら、いくらやめようとしてもやめられないでしょう。悪いことも知っていて、やめるべきだとも知っていてもやめられないのです。もっと依存するようになって体も蝕んでいくのです。自分ではやめられないのです。罪の性質もそうです。関節骨髄にまで染み込んだら、いくら取り除こうとしてもできないのです。お酒もタバコもそうですね。依存してしまったらやめようとしてもやめられません。ギャンブルもそうだし、中毒性があるからです。それで教会の執事という人がお酒を飲んで酔っ払って怪我をしたりするのです。罪を犯すから守られないのです。万民の聖徒なら守られるはずなのに、自分が罪を犯したから神様も御使いも守ることができないのです。闇にとどまっているから事故に遭ったりするのです。御言葉通りに生きている人は、仮に自分の不注意で事故に遭っても怪我はしないのです。これまで大勢の生徒が証ししたでしょう。居眠り運転をするとか、自分の不注意でどこかにぶつけて車は廃車になっても、中に乗っている人は怪我しなかったじゃありませんか。特に頭を守ってくださいますね。脳は大切だから、もしちょっと怪我したとか骨にひびが入ったなら、安息日を守らない人とか十分の一献金をしない人ですよ。だから怪我して祈りを受けに来た人に、安息日と十分の一を完全に守っていないでしょうと聞けば、百発百中なのです。それでも神様は、万民の聖徒は大怪我しないようにこれまで守ってくださいました。ウクライナのアントン聖徒夫婦は、早く死を受け入れたけれど、いつも霊的な渇きを感じていました。ある日偶然に TBN ロシア放送で私の説教を聞いて、大きい恵みと感動を受けました。特に信仰生活をどうするかによって天国の場所が変わってくるという部分にショックを受けました。夫婦は明快な説教を聞いて、慕っていた誠の牧者に出会ったことを知って、教会のホームページにアクセスしてメッセージを聞き始めました。真理を悟って行うほど祝福もされました。その中でこういう体験がありました。アントン聖徒は革製品の店を開業したのですが、10メートルも離れていないところに同じような店ができたのです。はじめはどうしてあんなことができるのかと面白くなくなった聖徒は、その店が営業をやめますようにと祈りました。そのうち説教を聞いていて、
相手がうまくいかないようにと祈ってはいけない、善の祈りを捧げなければならないというメッセージを聞きました。皆さん、ここが肝心です。メッセージを聞いていて、こうしてはいけないんだ、これは悪なんだ、善を行わなければと悟ったら、すぐ悔い改めて直さなければならないのです。この方はそんな風にしたのです。神様の前に申し訳ない心で悔い改めたこの方は、それから心を変えました。その店も流行ってほしいと思いながら、隣人として良い関係を結びました。店の従業員に対しても、以前ならクビにするような状況でも、耐え忍んで愛と善を持って対処しました。さらに自分の心を変えさせるために断食と祈りを重ねました。このように変えられるほど、神様は授業の場を祝福してくださいました。たとえ体はウクライナにいても、万民中央教会の制度として、守ってくださる神様の愛を思うといつも嬉しくて心強いですと告白します。このように皆さんも真理の中で生きるほど悪いものを触れることができないし、いろいろな分野で祝福を望むのをいつも体験しているでしょう。愛する聖徒の皆さん、万民の聖徒なら誰でもどんな生き方をしても守られて祝福されると言いましたか？いいえ。光の中を歩んでいて、神様の命令を守らなければならないのです。御言葉から外れたら守られないのです。すると御使いも守ってくれません。死に至る罪を犯せば御使いは去ってしまいます。神様が完全に御顔を背けられるからです。だから御使いも去ってしまうのです。ところで、死に至らない罪を犯したなら完全に御顔を背けられたのではないから、御使いも去るのではないけれど、遠く離れてただ見ています。悔い改めて立ち返ったらまた近づいてくるのですが、そうでなければ遠く離れて守ってくれないのです。こういうことを正確に知っていれば霊的に役に立つでしょう。結論です。愛する聖徒の皆さん、当の災いのうち、ウイゴの災いが望んだとき、神様がイスラエルのために一つ命じられたことがあります。子羊を食べる家々の2本の門柱と鴨居に、つまり出入り口の上と左右の3面に血をつけるようにと言われました。夜、死の使いがやってくるとき、戸口に血がつけられている家は通り越すので、ウイゴの災いが望まないようにすると言われました。韓国にもこれと似た風習がありますね。田舎では冬至の日に、12月22日頃ですね、その日は悪霊が家に入らないようにするために、熱きがゆを作って玄関の前に置いておきました。それで私は出エジプト記を読んだとき、韓国にも昔からこれと似た風習があったんだと思いました。アツキイガユだから色が赤いでしょう。それで悪霊を防ごうとしたのです。聖書には死の使いを防ぐために門柱に血をつけたから似ていますね。ウイゴの災いが望まないようにすると言われました。この時もしイスラエルの民であっても、その夜に子羊の血をつけた戸口の外にいるなら、ウイゴの災いを避けられないと言われたのです。いくらイスラエルの民でも、真理の中に入っていなければ守られないのです。皆さんもこれをよく覚えておかなければなりません。巨人の地のイスラエルの民には、当の災いの一つも望まなかったように、生徒の皆さんが真理の中で生きるときは、神様がいつも守ってくださいます。本教会はもちろん、遠く海外でも清めの福音を聞いて真理の中に留まっていると、同じ霊の空間の中で守られていることを多くの証ではっきり知ることができます。しかし、いくら万民の聖徒であっても、子羊イエスキリストのたとえ地から離れるなら、つまり真理の中から抜け出して闇に留まるなら、神様も守ることがおできにならないのです。従って、聖徒の皆さんは今まで共におられた神様の恵みと愛にいつも感謝して、さらに努めて真理を行いますように。それで毎日完全に守られて、
祝福の空間の中に留まる皆さんになりますよう、主の皆によって祈ります。聞いたメッセージを思い出して一緒に祈りましょう。愛の父なる神様、感謝いたします。発音の借り入れ手術を迎えて守ってくださる神様というメッセージを聞きました。神様は世の悪から守ってくださって感謝します。天国への希望をくださり、上のものを求めるようにしてくださり感謝します。そして私たちには霊的なことがあって、日々神様の恵みのうちに守られるようにしてくださって感謝いたします。そして災いから病気から守ってくださり感謝いたします。御言葉の中にいつも留まっていて守られて感謝いたします。そして敵である悪魔サタンの餌食にならないように守ってくださり感謝いたします。御言葉と真理を教えてくださり、天国を望んで走っていくようにしてくださり、世のものを断ち切って御言葉にとどまるようにしてください。前半期も神様が共におられ守ってくださいました。後半期もいつも御言葉にとどまって守られるようにしてください。イエス・キリストの名によってお祈りいたします。アーメン。どうか解除先生の癒しの祈りを受けます。具合の悪いところや患いのあるところに手を当てて心の願いがある方は、胸に手を置いて信仰を持って祈りを受けますように。ハレルヤ。全能の愛であられる父なる神様、この時間祈りを受けるすべての生徒の家に安守してください。 GCN 放送とインターネットと映像で祈りを受ける司教会と司聖殿、全世界の神の子供たちの家にも時間と空間を超えて働いてください。信じられる信仰を与えて、否定的な思いと疑いの勢力、あらゆる試練と困難も退けてください。頭からつま先まで五臓六腑、骨の節々、全身の神経、組織、細胞など、具合の悪いところは皆精霊の火で焼き尽くして、初めの光で働いてください。イエス・キリストの皆によって命じる敵である悪魔サタン、すべての病気病原菌患いを下がれ、光を望め、不治の病難病も精霊の火で焼き尽くして完全に癒してください。マラリアなどあらゆる風土病も退けてください。風邪、咳、熱、疲れ、インフルエンザなどの流行性の病気も下がれ、どんな流行性の病気病原菌も入らないように守ってください。胃がん、肺がん、肝臓がん、乳がん、子宮がん、大腸がん、皮膚がんなどあらゆるがんと、エイズ、白血病、脳卒中、高血圧、低血圧、心臓病、肺と胃腸の病気、糖尿、婦人病、皮膚病、甲状腺疾患と全ての炎症も完全に癒してください。小児麻痺、中部関節炎、ヘルニアも完全になり、腰痛、頭痛、神経痛など痛みは皆消え去れ、転換、自閉症、うつ病、躁うつ病、ノイローゼなど精神疾患も下がれ、すべてのマインも溶けて、立ち上がり、歩き、走れ、目もよく見えて、耳もよく聞こえるようにしてください。全く見えないものは見えて、聞こえないものは聞こえて、口の聞けないものは物を言いなさい。事故の後遺症も完全に癒して、折れた骨もつけてください。やけども完全に癒してください。熱気を下がれ、熱も下がれ、父よ、傷跡もないように働いてください。麻薬など薬物、毒物、劇物の中毒も完全に癒されなさい。死んだ神経と細胞が生き返って、死んだものも生き返らせてください。身ごもりの祝福も与えてください。身ごもりの祝福も受けよ。イエス・キリストの名によって命じる敵である悪魔サタン、空前の権威を持つ支配者である悪い霊どもよ、下がれ。その使い立ちも下がれ。この地上の悪い霊、汚れた霊、偽り、欺けの霊、争いを起こして惑わす闇は皆下がれ。すべての悪の絆を解いて闇を下がれ。光を望め、父なる神様、主を呼び求めて祈れるように、罪を捨てて清められるように強くしてください。
魂に幸いを得ているように、すべての点でも幸いをくださり、家庭も福音化されますように。一週間もあらゆる事故と災いから守って、何をしても栄えるように祝福してください。聖霊の炎の壁で、天の軍勢御使いと主の燃える炎のような御目で、すべての神の子供たちと家庭、職場、事業の場を守ってください。子供たちには知恵と悟りを加えて、勉強もできる熱い心も増し加えてください。心と思いをこの世に奪われないように守ってくださり、神様を熱く愛するよう祝福してください。神の子供たちが食べるにも飲むにも何をするにも神の栄光を表すように祝福してください。私は神様を見つけた、体験した、答えを受けた、祝福されたと証しする口になるようお働きください。父なる神様、感謝します。栄光をお受けください。我らの主イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。涙の中おらる主、愛の主、それは命与える救いの主。